おはようございます。今日乗れるわ。やったね。箱スカ今日乗れるらしい。本当かな。海をバックにいい感じや。飛ばさんのかい。いやー、左のドアは結構ボロかった。これは下やり替えんとありなの。インナーはどうかな、微妙なとこ。もしかしたらいけるかもしれない。外はやり替えば。左のドアはなんかとっくりブリスターがいろんなとこにあるのが怪しそうやけど、ちょっと履いてみらんとわからんな。こっちもおるな、トクトクブリスターが。とりあえずついて剥がしますかね。いやー、意外にしっかりしておる。意外にしっかりしてるな。まあさすがにこれをちょっと張り替えようかな。久々だ。まあ中は割としっかりしている。
これは多分元々の水抜き穴かな。これはもう溶接で埋めようかな。こっちを水抜きの穴じゃねえなこれ。これ隙間空いちゃうんだよ。ここやり替えるきゃいいよ別に。知らんの？え、これでやり替えるの？え？なあ。当たり前。いや、点ずっやる。なんで？なんで？もう裏がだいぶ薄くなっちゃうんだよ。これ裏から来ちゃうの。いや裏からじゃない。実線。これダメ。実線がついてんよ。これなんで赤なの？いや青違うやろな多分。あ、中古かなんか使っちゃうの。思う。へえ。いや多分穴ほげるけんついたらもう溶接の時間があるもんなこんぐらいあると。
文句やねえやん。文句やねえやん。最適な作業を選んで仕事しよう。旧車のドアの下はみんなこうなっております。でも意外にまだしっかりしとったな。正直こんぐらいしっかりしとったら別に湿気がたまらなければそんなに進行することはないですよね。内側も穴はほげてねえな。意外にインナーもしっかりしている。しっかりしておるぞ。
よし、とりあえず伏せた。明日はちょっと車体につけてみるかな。